あとですね、これ一昨日になると思うんですが、名古屋の愛知県知事選、そして、名古屋市長選をで共に当選した大村裕明さん、そして、川村隆史議員が、市長はですね、小沢さんの方に、表敬訪問というか挨拶に来たということなんですが、ずっと長い間地方からの、改革というか地方にですね、権限を移譲するというような形での政策を打たれている小沢さんと川村さんたちがあったということは、何らかの政策的なそういう話し合いがあったのではないかと思うんですが、そのあたりの話というのはされたんでしょうか。川村市長はずっと前から言ってる中で、大村新知事は直接は呼んでなかったですけど、二人とも面白いキャラの持ち主でして、なんかとにかく挨拶に話をしたいということで、それはもう県と名古屋市を代表する方が挨拶に来るというんですから、それを断るというのもありますし、また現在の面白い友人でもありますから、お会いして、ぐちゃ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 1時間ぐらいで言ってましたね。仲間終わりの難のような感じも受けたんですが、ただ民主党は、愛知県民を含めて、両者ともに推薦というか選挙で応援はしなかったんですが、そのあたり、選挙上の観点からどうなんでしょうか。その民主党の対応というか、民主党の対応のよりはね、メインは川村君だったんだと思うんですけども、彼ら一つはね、非常に日常活動をね、まさに一般の皆さんの中に入ってね、一生懸命やってます。ですから、その一般市民とのこの会話、意思疎通が相当できてるんじゃないかっていうふうに思います。それからもう一つは、政策面ですけれども、やっぱり自分の減税という話で一口で言ってますが、自分の主張を頑なまでに曲げずに、推し進めているということが非常に、県民市民の共感を得たんじゃないでしょうかね。そういう意味で